Hey guys, my name is Abo, and today we are here for Niju Scouts numbers 5 through 8. I'm really excited to check this out. The reason why I would do it like this is because we're gonna check out. I think there's behind the scenes, but I have to check back with it. But we're gonna do 9 and 10, and I think if I'm correct, there was some behind the scenes. But yeah, I'm kind of back. You know, this week has been very strange and very just weird. As you're watching these videos, they are being recorded the day before. So literally, you know, videos are coming out the day before. But once, you know, I get my Friday and the weekend, you know, I'll have videos rolling where, like, you know, I would have, like, you know, that Friday and you guys would be watching videos on Monday and Tuesday that were, like, you know, that sort of thing again. But as of now, I'm just trying to relax, get through this week of work, and, you know, hopefully can catch back up where then I could, like, get on that schedule of what I wanted to do, which was I won't record my work days. Like, my work day, I'm trying to get to where, like, I won't record on my work days. So, like, Monday through Thursday, and, you know, just work, come on, you know, do whatever, you know, chill and, like, go to sleep at a decent time. And then Friday in the weekend, I'll record the videos, like all my videos. So all, I mean, 14 videos that I need to record, you know, do all that, which, you know, to some people that's not a lot, but to me that's still a lot because of how long the videos can be. You know, some days I'm like, depending on the video lengths, I could record like probably 7 or 8 on one day. You know, other days, you know, I could, like, kind of chill and relax and, you know, record a little bit less here and there. But on other days, it might just be 3, and then I'm like, okay, I'm done. You know, so. But, yeah, just wanted to say that. Hopefully you guys enjoyed this. Make sure to like the video. Comment down below any of your favorite moments from these 4 episodes. Subscribe. Hit the bell so you can notify my videos go live. And for any extra content, check out the Patreon down below. But, I mean, without further ado, let's just get straight into it. Got snapped, so I'm gonna see you in the end. What are you doing today? I'm curious. I'm going to go somewhere. It's a nice cheese. Cheese? Cheese. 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 What is it? It's a nice cheese. It's a nice cheese. Cheese? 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 We just got to go! みんなができないわけなんだ。一チーム一回しかできないから。どうやって決めるの？どうやって決めるの？体験学習の場所を選ぶ順番をかけてジェスチャーゲームをしてもらいます。全員で一斉に与えられたお題に合うジェスチャーをして、全員のジェスチャーが同じだったチームの勝利。勝利したチームから体験学習の場所を選ぶことができます。Me, he wants to cheat. What? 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 What?みんな合ってない。0ポイント。これは。タンリギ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 。
で大丈夫。足は一緒の方、足も一緒の方。向きもですか？ごめん。イエーイ！Team Animal is always cocky. Holy Mako got. Mako, what did you do? Mako, oh, it's so good.マルゲリータ。トイヌマコレニ。ピヨコが勝ちました。ピヨコ。違う。わあ。マコみたいな。マコ。それではあとチームから選んでください。私たちはチーズに。イエーイ。チーズ大好き。みんなで美味しく。Me he really wanted the cheese.陶芸部みたいなやつ履いてたから皆さん。チームがチーズ、ユーチームが木、私が陶芸です。じゃあ何があるのかわかんないんですけど。すごいです。すごいです。楽しみましょう。楽しんでいきましょう。行きましょう。行きましょう。では。ゴー！陶芸。陶芸陶芸陶芸。I was afraid that they can't say. お腹すいた。さっきからずっとお腹鳴ってた。楽しみ。なんだろう。早く食べたいね。わー、美味しそう。ボンジョルパ。Oh, it's good. いただきまーす。上手すぎだ。すごい、なんか日本でいうわかめご飯みたいな感じ。え、これは。どうやって食べるの？なんか海苔に巻いて食べるみたいな。でもいいや、ちょっと一回このままの味。私もこのままで食べてみよう。一旦普通に。いただきます。
うん、どう？おいしい。おいしい。でもなんかソースつけたら絶対もっとおいしいけど。うん。いただきます。もちもちしてる。うん。白ご飯が好きなニーナは好きやと思う。マジ？うん。大好き。めっちゃめちゃめちゃいい。ね、おいしいよね。おいしい。うん。天ちゃんチキンめっちゃおいしい。おいしい。うん。うん。他のチーム何食べてるんだろう。マヤカ絶対これ好きやと思う。あ、ご飯好きやしね。まこちゃんも好きそう。まこちゃんも好きそう。なんか健康食とか好きだね。うん。でも私たちがこういう韓国料理やから、うん、みんなはちょっと違うの。うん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 。日本食。うん。うん。クローバーの女子会を幸せクローバーせーの乾杯わお乾杯幸せあ、美味しいどれがどれから食べるどうしよう、ね、これが食べたいそう一回あんバターいこうかマジ見てこのバターのわったもうこの1センチぐらい分厚いんですけど食べちゃったマイカ君なおい生きててよかったくっそおいしい生きててよかったなって本当に思う韓国来てあんバターを知った。韓国に来てさ食べたものの中でさなんか感動したものとかある？うちはもうもう本当に選択肢は一つ。ラッポッキー。ラッポッキー本当に感動する。あのモッツァレラチーズ追加で。モッツァレラチーズバンバン入れたラッポッキーを食べてほしい。ピザの耳に子供が乗った。もうほんまにあのコグマペーストがもうめっちゃ美味しい私チキンマヨトッパッカーほんとにわかる、うん、炭水油炭水油もううちのトップ3に入るチキン炭水油も美味しいあれは結果な全部美味しい全部美味しい何でも美味しい、うん、今めっちゃお腹空いてるカマサコンタン私プルコギ食べた私はトンシリアもそれにする、うん、プルコギハンウプルコギストンソルトンシ俺も俺も緊張ほんでモルネコソッペインって何ソってなんだろうねソっていうのですカマサナッチーポックン、うん、ナッチーポックンはちょっと炒め物になってくるからポックンあれのもうお米だよ怖いポックンポックンはお米じゃんポックンは炒めでしょいやポックンで聞いたらもうポックンって言うのしかないめっちゃわかるなえけどだからなんかたまになんかチェーンポックンが食堂で出たりするじゃん、うん、あご飯なのかって思ったけどよく考えてあでもパンついてないから炒め物だすごい最近頭の中に気づけてよかった気づけてよかったリクは今気づきました私は気づくの早かったあびっくりちょっとびっくりすごいおいしそうおいしそう
超美味しそう。なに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 なんか入ってる。かぼちゃとなんかお豆と、私かぼちゃ大好きなんやみたいな。好きだよね、リクかぼちゃ。でもほんまにそのみんなと会う前は本当にかぼちゃ本当に好きじゃなくて、でも本当にみんなが好きって言ったらもうマジで好きになる。影響がすごい。そう、わかる。じゃあおたてを合わせていただきます。いただきます。チャイムケスミダー、チャイムケスミダー、どうしてもホルシーなので。いただきます。ん、辛っ。すごい美味しい。うん、チヂミめっちゃ美味しい。うん、なんかめっちゃもちもちしてる。うん、じゃあ私もこれ食べよう。うわ待って、めっちゃ美味しそう。でも水は本当に喋んない。ゆっくり食べてる姿を見たことがない、うん。なんかもう、でもさ、このお肉すごいよ。めっちゃ食べたらめっちゃ中からめっちゃ汁出てくる。うん、めっちゃお肉やわ。うん、めっちゃ味がしっかり、すごい。That's me in a way. すごい。ヨーグルトみたい。なんでこんな一瞬でチーズになったんやろ。ミジスカタゴー。今回はすごい美味しいものをたくさん食べれて、すごい幸せな2泊3日になりました。ミジスカート楽しみに。レッツスタート。I love them all, by the way. They're just all so cute, so fun. How long ago was this? タコ。 2 years ago. そのままのタコなんですか？すごいすごいすごい。どっちがお顔ですか、あなた？初めて見た。これ美味しそう。じゃあ私がこれをみんなに分けてあげるね。ありがとう。その間食べとくわ。じゃあ私も食べとくわ。野菜も食べるでしょ？てか取ってください、野菜も。はい、彩香さん、ありがとう。すごい。りくさん、はい、イゴ潜れよ。いや、潜れよ。はい、潜れよ。ありがとう。I'm a surprise。 ミジスカート、イゴ潜れよ。潜れよ。ありがとう。こんばんは。What are you supposed to be? Thank you in Korean?タコさん大好き。めっちゃタコ柔らかくない？プリプリってする。プリプリって。私も食べる。本当に柔らかい。何食べたの？あれか、大きいのね。なかなかおしゃべりができない。めっちゃ美味しい。めっちゃ美味しい。美味しい？うん。なんか韓国の料理ってさ、なんかいろんな種類がさあるじゃん。こうやってなんかちょこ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 なんかいろんな味で楽しめるから、それがすごいいいなと思う。そうね、わかる。このスープとご飯めっちゃ美味しくない？めっちゃ美味しいよね。めっちゃ美味しい。やっぱりお肉はね、何でもご飯が進むんだよ。だってめちゃくちゃ美味しいんだけど、どうしよう。食レポって恥ずかしいよね。食レポっては難しい。難しいよね。もう何を言ってんの？でも割と20、ご飯食べてる時に、普段だったらさ、食レポの練習とか言ってする時はめっちゃうまくやるんだけど。お肉です。私野菜がそんなに得意な方ではないんですけど、この器に入ってる野菜はめっちゃ柔らかくて、味がもう染みててめっちゃ美味しいです。
私結構今回のナンバーワンこのタコ。ほんまに？味が美味しい。めっちゃ美味しい。だしタコあんま好きじゃないけど美味しい。柔らかくて食べやすい。食べます。めっちゃタコ気に入ってんな。やばい。美味しい？めっちゃ美味しい。さあ皆さん。いきなり、いきなりミッションできると思う。私ここでは無理だと思う。いや、ここでも無理。チーズだといけるかも。チーズだとあるかもいけるミーもチーズで頑張ろうかなと思って、うん、ちょっと場所が違うよね、うんうん、私たちがさ、一番今さ、バッチの量多いじゃん、うん、で、まあ、あと一つで卒業できるわけじゃん、うん、え、すごいよね。本当に体育祭があんなにうまくいくと思ってなかったから、うん、だから今回の個人ミッションでちょっと卒業したいなっていう気分は、うん、めっちゃある。でもあんまり焦りはなくない？うん、じゃあどうしようっていうのはないから、うん、まだまだ大丈夫。なんかさ、私たちってさ、同じチームになることってあんまなくない？あ、私はマヤとはすごい多いの。ミーとはでもニナと本当にならない。本当にミーとはならない。マヤニともあんまないよね。ない、うん、なんか意外とさ、チームワークが良くてびっくりしてるの。絶対にもう運動は神経悪いし、うん、無理だと思ってたけど、うん、意外とね、いけたよね。頑張れロボット。ヘバニナちゃんだ。ニナ、うまいうまいうまい。ニナ、うまいWe were doing great. てか、すごく気になったことあるんだけど、あのミッションってさ、チーズを作るところまでしか時間ないの？そうじゃない？一日中とかじゃなくて？そう。無理やにな。え、そんな難しい？マジでむずいにな、マジ誰も言わないと思う、この。どういう系？言ったらダメか。言ったら言わないや。え、これ言わせた方が勝ちやよね。うん。うん、みんなどんな言葉を持ってるんだろう。私は割と簡単に言わせられる気がする。マジ？うん、もうこういうの下手なんよな。え、何気にうまいんやって、ミーヒ。ミーヒはうまいんだけど、ニナはマジわかる。あ、絶対この単語やなって、ね、うん、マヤがうまいのは知ってるから。うん。大丈夫？ Oh no! マヤ、最近多いんやって、本当にご飯中に。With them the wrong pipe。そして白鳥の口。最近めっちゃ白鳥に言いといてみんなに言われる。見てるもん。うん、狙ってんのかなって思って。狙ってんのかな？狙ってません。めっちゃ綺麗に完食したんやけど。でも普通に綺麗に。めっちゃ綺麗に完食したくない？絶対にさ。正直残るやろなと思ってた。うん、私も。はい、ご飯も完食ということで、今からね、その次のミッションのチーズに向かって行きたいと思います。行こう。ごちそうさまでした。本当にチーズがチーズなのか。ちょっと確認しに行こう。みんな忘れたらダメだよ、あのミッションのこと。ああ、オッケーオッケーオッケー。ちょっと忘れかけてた。バッチがついてるから。オッケー。じゃあ行きましょう、みんな。行きましょう。レッツゴー。バイバイ。バイバイ。でも本当昨日本当めっちゃ久しぶりにさ、あんなに動いたの本当久しぶりだったよ。本当そう。じゃあもううちらのチームがまだバッチもらえてない。そうじゃん、ずっとこのチームなんじゃん。え、今日個人戦だっけ？あ、ミッションか。ミッションがあるのか、うちらまだ。もう何回も忘れちゃうんだけど、このミッション。ミッションか。え、ミッションってさ、この時間にしなかの？一日中じゃなくて。時間ないですよね。どうやって？まこちゃんは韓国語使わへんかな。ねえ、ちょっと、もう。15の半分を、クオノロ取らやでよ。クオ。ってことは半分。おー、日が来ちゃったね。違うって。半分じゃんじゃん。だから私は、ごちゃごちゃさせるためにこういうこと言ったよ。いや違うから。そこまで考えてないから。違う。あれは聞いただけ、聞いただけ、普通に。マユは？マユは？うん。何が？難しい？難しい。あ、難しい？うん？難しい？難しい。本当に？だいぶと。ちょっと私今日失敗の予感がするから。ちょっとうちはどうにか頭を使って誘導すればいけるかなって感じはするけど、卒業できんかもしれんね。どうする？ここ？永遠？今思ったこと一つ言っていい？
私たちチームじゃん、うん、まだゼロじゃん、うん、言わないってこと、いつか言ってあげようよってこと。そうじゃん、もうこれさ、これチームワーク必要じゃないっていうこと。だから今うちらさゼロじゃん、うん、だから誰かしらが言ったらもらえる、言ったらもらえる、個人もらえるやって、ちょっとずつヒント出してって、あこの子絶対これだな、これこれ、ちょっと危機を感じた今、うん、これは個人戦かつ影のチーム戦じゃないって思って、ここでバチバチしてて意味がない、意味がないわそうだよね、意味がないのここでバチバチしてても意味がない、テンション上がってきた私めっちゃ頭良くない、びっくりした今、今も納得した本当に、うん、ヒント出していこう、喋りながら、could be like a team mission、 うん、まだ言ってるし英語やろ、うん、そうそうだね、日本語、日本語です、あー、わー、三角形難しいじゃん今は、うん、英語やけど、うん、誰でも分かる英語な気がするよ、あの分かる、あの絶対絶対そうやって、えけど難しいよ、一回ヒント言っても言って言わせてもらってもよろしい、うんうん、英語で誰もが知ってる英語、聞いたことのある英語だし意味の分かる英語だけど、ゆうたちは絶対言わない英語、分かる言いたいこと無理やん、絶対に使わない英語、まこちゃんのヒントは何だ、いいじゃん、一つずつヒント出してから陶芸行こう、そうね、オッケーオッケー、うちはもう本当に言われたらなる分かった分かった、褒め言葉ということで分かった分かった分かった、なんかだな分かる、本当に大ヒント、これ That's a huge hint、 OK、 結構使うと思う、うん、結構どころじゃないと思う、イージーイージー、私はさっきからちょこちょこ言ってた、え私はたち、私は私たちは私たちは、うん、言ってない、私がヒント代わりにちょこちょここうやって言ってるけど、誰一人何として聞いてなかったそういう自然な感じで言われる言葉、じゃあ私たちに対して今それを言ったってことね、うん、ちょっと誘導してみたけど言ってくれなかった、誘導してみた誘導したって、2人の言葉ってさ、この場面でも使われる言葉、どんな場面でも使われる言葉、私は自分の状態による、うん、でもうちは自分じゃない、相手の状態によるだけ、相手 が自分のことをどう思うかについてってことです、おおおおおお、私は頭が鋭い、今は、あ私はこういう場所では絶対使わないことだから、あの陶芸で頭を使ってください、陶芸でしか使わないから、陶芸でしかっていうか、そういう作りたい、作る時に使うものだから、うん、Oh my god 頑張ってて、 OK、はい、分かった、そうね、陶芸に行きたいと思います、 Let's go Let's go はい、それでは私たちはお腹いっぱいに昼ご飯を食べて、今あら、これはまさかチーズって書いてあるんですけど、ついちゃった感じかな、チーズついに作るんですか、うん、ちょっと楽しみ、植物園みたいな雰囲気がありますけど、作るのかな、チーズを作りたい、楽しみ、Being so excited、 行きます、 Being so excited、 本当に綺麗綺麗ね、チーズだ、めっちゃ可愛い、ももやっぽい、なんかカフェみたいな雰囲気じゃない、うん、なんかおしゃれな、でも本当にチーズ作るんじゃないこれ、え絶対そうや、うん、でも本当にあのミッションがちょっと私は心配、えでもここの場所だったら私はいける気がする、マジ、えみーはちょっと無理かもしれない、逆にこのミッションってさ、Congrats. Is that, oh. ここまでだよね、うん、ここまで、うん、ここの場所で全部やらなきゃ頑張ろう、こんにちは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 、カルチャンフリッシュミクルラフォルムなんで、じゃあ조심조심、자이렇게보이게다여기그릇붙잡아주고다부어요전부다부어요わー、お結構な量、うん、すごい量、いいじゃあ飾り付けしなきゃいけない、うん、これでね飾り付けしようか、ここ手袋あるしさ、手袋してからやる、やりながらやろう、綺麗にやりましょう、綺麗にいきましょう、じゃじゃん、
髪ひげひげるためにいいの？えじゃあピンク。ジュニはタネ担当するわ。オッケー。じゃあ私あのバラ入れるね。バラ担当で。いい感じですか？いいね。全然いいよ。いいよ。これね一つ食べてみて。食べてみるの。ママだらけすぎた。え何食べた方がいい？わかんない。食べたいの食べな。나는나도먹어볼래오케이그럼그럼바람먹어볼래응그럼나이거보라색먹어볼래같이먹자하나둘셋 どういう味がするの Edible flowers can't be 뭔가 exactly. 葉っぱみたいな。葉っぱの匂いあるじゃん。Mm. Yeah, I can't just say it. なんかドレッシングかけたらサラダみたいな。普通に味。美味しそう。ほんで。超好きだ。Need a like? 食べてください。はい。じゃあチーズが出来上がるまで待っとくわ。うん。初めて食べたお花なんか。わ、かわいい。うわ、かわいい。え、かわいい。かわいい。ちょっとおしゃれって感じ。え、めっちゃかわいいコップ。おお。あ、なにこれ。なにこれ。え、めっちゃ美味しそう。なんか匂いが強い。おいしそう。飲んでいいのかな。飲めますか。トッポッケチキンジャジャンミョン、うん、難しくないジャジャンミョンチキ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 ンうわーありがとうございます。待って待って今からはいこんにちはリズムに合わせてジャジャンミョン違うジャジャンミョンジャジャンミョンにみたいなさジャジャンミョンにジャジャンミョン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 ってことあはははははニジュースカート、はい、皆さんニジュースカート楽しく見てくれてますか？私たちは本当に今回いろんなミッションをこなしてたくさんの思い出ができてすごく楽しかったです。それではニジュースカートレッツゴー。 Let's go。 あ、こんにちは。めちゃめちゃ陶芸。本当に。ジスカート。こんにちは。こんにちは。チャンタカ。ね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 。그런모양을만들어내는지를체험해볼거예요네페달이있어요페달을밟으면은돌아갑니다돌아가는걸우리가손으로만져서모양을만들어낼거예요밟아주세요자그다음이렇게해서엄지손가락을가운데놓고쭉핀상태로손을눕혀볼까요천천히위로올려볼까요천천히조금더손을줄여보세요조금더조금더네조금더아고이죠아이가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 아이고어려워요어렵죠네감사합니다손에물을묻히고요네네자물을조금더과감히묻히고요 네감사합니다 천천히어되게잘하는데요천천히위로 아하어엣지있어요괜찮아요막고당하지마시고이제해봤으니까네많이해봤으니까네시작아유제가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 오역시해본사람은다르네요좋습니다 Why you go? 괜찮아요괜찮아요괜찮아요마유카짠자네감사합니다에나가사민나데사다이가이지원좀아티스틱한거아오케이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 오케
そうね。そうね。天才的な部分を見せようか。うん。クリエイティビティが必要。イルもパクンのね。そう。そうあだから、自分だけ。もうあやばもうトッポッキーさ。じゃじゃん。チキンさ。まじゃ。あやから始まるリズムに合わせてチキンさん。チキンチキンチキン。じゃじゃん四。チキンじゃじゃん。これはむずい。これやばいね。ごめん。せーの。トッポッキ。チキン。じゃじゃん四。チキン四。チキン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 。トッポッキ三。トッポッキトッポッキトッポッキ。じゃじゃん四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 。Yeah, yeah. Already, why she picked such a long day? You. Yo, why you pick a long day? やったやったやっためっちゃ嬉しいんやけどありがとうございますごめんねやばい炭酸わーすごいよわーないあでもすごいなんか可愛いよわあ。でも、ルーバンでこういうのね、本当に合ってんの、心は照れたんだけど漏れてた It's okay, Rio 彩香重いよすごいんだけど、彩香 You want to say Rio 不器用だとてつもなく You got this 私は20日年でパステルカラーでいきたいと思ういや、かわいいえでもなんでさ、なんでこれサイズ違うんだろういや、もう違くてもいっかまあ、それも味なので多分ニナはそういうものだと思う青白青白ってよくないニナっぽくてじゃあニナプレゼントめっちゃもらうねなんかあんまりこうやって作る機会ないなかったからさ最近、本格的なやつが楽しい、確かに何気に本格的にやったことないし、私もな、一時期ブレスレット作りハマってたけどねハマってた、インスタにもあげたけどどうせやろうあ、うまいなあ、なんかチャレめっちゃあれなおえ普通になんかリオっぽい何でもリオっぽいって思ってしまうリオ石灰なんかこれめっちゃ綺麗じゃない可愛くないうん可愛いな可愛くない可愛いよ可愛いよよかったじゃあえどれしくなくてどれかの声をThey all are. The smell of the. すごいなんかこんなんでチーズできるんだすごいね、うん、B がちっちゃい時にやったのとちょっと全然また違う、ちょっと違うよねかっこいいうんかっこいいかっこいいかっこいいあめっちゃ待ってめっちゃ入れすぎるかっこつけんなって入れすぎちゃったああ。
cool. Happy birthday, Nina, or during this time. Congratulations on my own. Nina's turning 16 here, and this was 2 years ago, so now she's 18. ヨーグルトみたい。なんでこんな一瞬でチーズになったんやろ。And they did it without no like two hidden tricks. Is it good? Natural cheese. Oh, is it? Cheese って苦手な人とかおるやん。全然なんか好き嫌いもないけど、あとこれちょっと難しい。なんかさ、I love ちょっといっぱい余ったからさ、せっかくこんな綺麗に見たからさ、ちょっとメンバーのみんなにお土産持ってこう、持ってこう、okay. 絶対喜ぶと思う。しよう。ちょっとこのさ、お花の部分がいい。そうそうそう、いや、これはみんな喜ぶぞ、絶対。可愛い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 。みんな美味しく食べてね。お土産を持ってまたみんなに会いに来たいと思います。みんなの花楽しみ。楽しみ。お土産だよ。ながらさ、ちょっとミッションもちょっと考えてみる。そうじゃん、そうじゃん。まこちゃんの飲むやっぷね。あにゃ。わお。ふぐあにご。わお。あ、飲むもした。あにゃ。わお。No. No. No. ぼやぼや。No. No. テンション高くない今日。じゃじゃん。What is it?二人はさ、うん、私のことどう思ってる？え、何急に急に怖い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 。なんか愛情表現してほしい。韓国語で。もうあれしかないやん。なんで言ってくれんの？뭔가넣어야되잖아요여기안에그래서뭐캔디같은거를넣어서그냥거기에 trick or treat 할로윈에쓸수있는그냥여기에여기만쓰는거아니고여기까지이렇게쓸수있는캔디박스예요네캔디박스미추리아래집이요뭐에크미추리아들어갈수있는접시가귀엽고뭔가좀사랑스러운느낌이나서이렇게만들었어요아저는그냥해봤어요그냥해봤어요 네만두세개정도밖에안들어갈것같은데아그럼그럴때는 아위로쌓겠다 네, 다섯개아다섯개 다섯개 네, 네오늘가장의미있는작품은마코강의메추리의집아닐까 네, 네감사합니다감사합니다너그거의아끼라면날씨가되면돼도너무멋있어
너무자랑스러운언니네언니너무잘했어사랑하지사랑하지 당연히사랑하지 It looks scary. Me was right. 나알것같은데같이세나사랑해 Cheated. 내거는뭐어떻게해야돼니나는진짜어려워진짜아뭐뭔데나너무잘했지않아잘해엄청 잘했어잘해근데너무어렵지이거맛이야오늘가입하니까早く頼んだんだけど Good job! Oh! Perfect. Perfect. There you go. I don't know. 諦めちゃってもうすぐだよもうちょっとどうチューリップかわいい、うん、上手上手 Good job! Good job! Good job! 今もグッジョー今もグッジョー Way to bait him! Way to bait him, Rima! They all did it though, at least! Wow! That's really pretty! Yepoda!Exactly. Is it in Japanese or in Korean?え、私は韓国で作ったよ。ね、ちょっと二人ともさ、言わせることに対して努めているミッションを。え、俺困ったよ。え？え？いつ？え、さっき。え？誰？誰といつ誰か。え、どっちも。え、知らないの？なんだろう。頑張れあやか。入って。みんな何してるかな今。Well, sorry. Did it say in Korean or in English? I wonder. I didn't quite read it. 完成？うん、完成？すげえ。私はこれで。チャランチャラン。Oh, those are. What are those? Like paper. I know they're like stone or like glass, colored glass. もうちょっとこっちとか。あ、こういうこと、こっちか。え、どこ行った？持ってよ。やばいやばいやばい。やばい。しっかりしてよ、ディオさん。え、あやかは何を言わせたいんだ、本当に。え、でもリクの嘘はマイナス系のことだよ。攻めるから。攻めてくるから、リオたちのこと？攻めないでよ。リクたちがそのマイナスの言葉を待ってるね。せ。ほんとによかったもう絶対あやか下手くそすぎやろほんまにもうよかったもんハッピーハッピーハッピーおっお疲れよわー that's really incredible and they made it themselves みんなハッピーバースデーこれからもずっとリオの妹 I love youニーナ、お誕生日おめでとう。ずっと一緒やで。I love you。ニーナ、お誕生日おめでとう。I love you。お花みたいにして。こうだ。はい。かわいいじゃん。ね、超かわいいんやけど。また後で会いましょう。I can succeed the mission. Did they say sorry? はい。今回は本当に9人でちょっといろんな体験をしたり美味しいものいっぱい食べたりもう本当に楽しかった思い出になりましたねじゃあ皆さんも今楽しみにしてますよねじゃあ一緒に二重スカートにレッツゴーレッツゴー Into the last episode 来たら何歌えばいいの恥ずかしいの Is it a surprise? Oh it is, okay
匂いがいいぞ。みんなじゃないわ。楽しみ。緊張感感じます皆さん。ニジュースカート。ハッピーバースデートゥーユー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 。ニーナ。ハッピーバースデートゥーユー。ハッピーバースデートゥーユー。座って、はい、これはさ絶対誰か作ったでしょ。誰だと思う。すごい先生。まこちゃん絶対そうじゃん。あと1人、あと2人いる。あ、リムとまゆか。正解。後ろからください。この前とそう、このセッティングを私たちがやらせていただきました。じゃあ私このハッピーバースデー作るわ。私もそっちがいい。行きます。ここにハッピーバースデーして、はい、来ました来ました。え、かわいい。え、待って待って、本当にやめて。え、こうやってどこまで、いつまでどこまで大きくなるのこれ。どっちの今ブブンディベンズ、こういうこと。全然こっちの方がいいかも。柔らかいね。だから2人とも返さなかったのね。2人とも返さなかったのね。これをやってたから。私たちからのプレゼント。すごい。え、ちょっと待って、これそこにサンタ作ったの。出た。すごい。本当にメッセージ書いてある。すごい。愛をこまで作りました。本当に不器用すぎて、もう長さ全然違うし。そうなの。もうね、可愛いでかい。可愛い。でもこういうの、こういうのいいよ。いいね。いいよ。よかった。おめでとう。めっちゃ良くない。カランカラン音めっちゃ聞く。もうね、装置食べれるの？そう。牛乳みたいなのを沸騰させてレモンとレモン汁とか貝何塩水とか入れて。みんなで作ったの？みんなで作った。みんなで。そうそう。え、大変だった？簡単だった。簡単だった。簡単。すごい。え、ちょっと食べた。あとみんなで見ましょう。すごい。みんなで食べたこと全部あるじゃん。みんなでパーティーしますか。はい、いただきます。これとかさ、そっちにさ。そうね。みんなもご飯に集中。何それ。5個ぐらい取る。うん。そのなんかチーズさ作ったやつあるやん。あれめっちゃ好きなんだけど。このチーズ、え、食べてみる？あ、食べてみる。私たちが愛を込めて作ったチーズを食べてみてください。食べたい。食べたい。どう？チーズ。ね、前美味しいよ、めっちゃ。美味しい。いいからさ。パンに塗って食べたら美味しそう。どう？どういう反応？なんかイチゴジャムを食べた感じ。チーズが少ないんやって。チーズが少なかったの。そうね。え、ね、ていうかさ、あのミッションあったじゃん、うん、あの言わせなきゃいけないやつ、うん。Oh, so she, so Ayaka has to hear it in English, right? Sorry. でも Ayaka は最後らへん必死に言わせようとしてた、めっちゃ。うん、まあ後からまあもう本当にやばいなと思って結構煽ったんだけど無理だった。
It's with all of you. ごめんね。ごめんね。めっちゃ言ってたのね。で、ソーリーだったの。ソーリーだから本当になんか私ちょっと最後の方、ソーリーとか言ってアピールしたんだけど。なるほどね。無理だった。そっかそっかそっか。私は自分の状態によって言わせる言葉やったから、自分をその状態にしてからポロって言ってくれた。もう言ってたってことでしょ。普通に言ってた。リマが言った。テンション高いね。めっちゃ言ったくない？めっちゃ高く言ったくない？めっちゃテンション高くして。だからなんか急になんか。そうそう。なるほど。クロワッサンのことなんかワッサンワッサンって言いますムスターワッサンあんバターのさあんこがちょっとでバターが多かったな、うん、でワッサンをここに持ってたわけパンだけを、うん、ワッサンあんバターってやばすぎやば私は正直多分彩香は言ってくれてないと思うリクが言ったうん、リク言った何なんか、私の言葉は韓国語でコマワーだったわけあー、簡単じゃん意外と言うと思って結構いろいろしたけどありがとうって言うんだって、二人ともで、なんか途中でタコの食べ物が出てきたのねでそれで、あ、これで二人に取り分けてじゃあここ私が取り分けてあげるよって言って彩香にはい、彩香どうぞって言ったらうん、ありがとうってうわ、彩香ありがとうって言ったわと思ってじゃあ次リクにって言ってリク、囲碁もぐれうん、もぐれって言ってうん、こまーって言ったらあ、そうやったんや全然気づかなかったでリクは何か全然わかんない私はミントだけで可愛いやってあの、あれ作った時やったやんニナのそのこれをその時にねえなこの色さ、すっごい可愛くないって言った時にもうリオってうん、可愛いってすぐ言ってあんたにも、え、ほんとに肝心やであなたたち本当にあんたにもあ青と白はすごいニナっぽくてめっちゃ可愛いよなって言ったらうんめっちゃ可愛いとか言ってとは言えないよね可愛い可愛くないって言ったら絶対可愛いって言うじゃんだからそれですごい単純だったねうちのやつ結構ね結構単純だったからいいねじゃあ彩香だけかバッジもらえてないのは忘れてたうんバッチ何個ある？彩香の分までちゃんとある？ハッピーだよ。ハッピーっていうことなので、今回はちょっと彩香さんもらえないという。ディーゼル。ごめんごめんソーリーが出てこなかった。ごめん。今だよ。ソーリー。ソーリー。ソーリー。ありがとう。こまわ。じゃあもうニナのね誕生日ももう終わりに来るということで、あの来月の私の誕生日期待しておりますのであのよろしくあのみんな分かってるよねパスタがピリオヘよありがとうございます今日ありがとうございます2日連続2日楽しかったおめでとうSome horror, not horror, but scary though. Well, I can't wait to watch these two episodes. No, see, I'm sorry. You would not catch me going into no building at night.なんかみんなで暗いところだったらまだ緊張だけど一人でって無理かもしれない Not especially when they're out there scaring people これ本当に一人ですかどんな感じですかフラッシュライトだよ本当にリアルなんやって It's a big flash like a day 気をつけて気をつけてニャダンソワソワするマコちゃんがいなくなっちゃったらどうしようパッキーありまいまちゃん자우리여기서시작할건데혼자요혼자요아니요아니죠혼자혼자가야죠아저아아어떡해
Oh, I feel so bad with these, like these sort of episodes. I feel so bad, but I love these. The Ayaka. Oh, they're so in the way. Okay, we have a lot. I don't know if this episode is about to be over. みんな成功できてみんな帰ってきたらバッチをもらえる感じじゃない？これミッションじゃないわ。そういうこと？ごめん。バッチもらわないでいいよ。こうやってなんか直接こうやって話すっていうあんま機会がないからちょっと楽しみです。みんなここまで来れるかな？ ほんまに怖いな。It's not really scary, but it's just like a prank. Me. もうめっちゃ怖がってきたわね。僕ちゃん成功できなくて違う部屋に送られたって。はい。今日は何のお悩みでここに来ましたか？私はよく寝ますよね。寝ます。ご存知の通り。早く寝て。はい。遅く起きて。はい。すごくたくさん寝てるんですけど、背が伸びません。そうなんですか。まだあなた何歳ですか？ 16歳です。はい、まだ可能性は無限大です。なので、これからもその生活をずっと続けてください。絶対に伸びます。絶対ですか？絶対伸びます。伸びなかったら、またそれはそれで意味があることなので、しっかり自分を信じて頑張ってください。じゃあ、これからももっと寝ればいいんですね。そうです。悩みなんて、悩みと思ったら悩みなんです。悩みじゃないんです。あなたは、 黄色でいきますね。これが1枚でした。じゃあ私がお守りを。 Next week, we'll see. Niju Scout! Niju Scout! 皆さん、今回のエピソードはどうでしたか? Mm-hmm. 久々に自然に触れることもできて、とても楽しい思い出ができました。
次のエピソードも楽しみに。レッツゴー、ニジュースカウト。Yo, I will definitely enjoy the smile at the end. I love this. Let me make sure of one thing, though. I thought I saw something with highlights, which is why I did it this way. But look, it's been a little bit of some time of like not recording. So it's like I don't remember what my mindset or plan was back then. So we got to refresh myself. Okay, yeah, so there were behind the scenes. Okay, yeah. So we're going to check out these last two episodes, and then we're just going to check out all the behind the scenes. So this last series of Need Your Scout will just be like the longest one. It looks like it's going to be shaping up to be about, let me see, it might be the same length then, actually, because the episodes are about 15 minutes, while the behind the scenes are roughly around 11 or 12 minutes, roughly around 11 minutes or so. So math, it'll still be long. It'll be the longest episode or the longest part, but that's fine. But I had a lot of fun. Hopefully you guys enjoyed this. I had a great time. This was so much fun. I had a great time and kind of refreshing myself on Nichus as well. Like, I won't lie, the names were fading a bit, but when I was seeing them and putting him to the face, I was like, oh yeah, okay, now I remember who is who immediately. So yeah, hopefully you guys enjoy this. I'll see you guys for the next video. Bye.